フルは今回もリクエストに YouTube 答えにてていきたいと思います。それがアクリル板に向かってくしゃみをしてみてくださいということでやっていきたいと思います。さっきくしゃみ出したかな。出そうで出ん